険が水たまりや川で遊ぶの。ちょっと待って、実はそれ命に関わるレプトスピラ症の危険が潜んでいるかも。原因はネズミや野生動物のおしっこ。泥水や湿った土に潜んでいて皮膚や口から感染します。感染すると肝臓や腎臓を破壊し、最悪の場合は命を落とすことも。しかも飼い主にも感染する恐ろしい病気なんです。だからこそワクチンの接種が重要。自然の中をお散歩したりスポーツを楽しむ子は絶対に防いでおきたいですよね。ただ一般的な母子混合には入っていないことが多いんです。今すぐワクチン証明書をチェックしてみて。大切な愛犬と万全にアウトドアを楽しむためにこの動画を保存して確認しよう。知らずにやってない？